はい、月刊チラシズム広報誌の時間がやってまいりました。今月号は11月号を、ね、紹介するんですけども、あの文化祭とかが、ね、終わってこうちょっと落ち着いた感じのですね、そういう記事が、ね、目立ってまして、なかなかしみじみとしてね、面白い記事がねちらほらと見受けられます。まあ、それを今回紹介していきたいと思います。さあ行ってみましょうかね。はい、これ最初はですね、茨城県広報誌のひばりですけどね、なかなかひばりはですね、ここ1年すごくいい記事っていうかね、紹介してくれてますよね。で今回はですね、なんと11月13日は県民の日、短歌で表す私の茨城自慢ということでね、短歌を紹介してるんです。これなかなかいいんですよ。じゃあ見てみましょうかね、中を。はい、これ中ですけども、11月13日は茨城県民の日、短歌で表す私の茨城自慢ということでね、本号ではひばり8月号私の茨城自慢短歌募集へ応募があった748通の中からひばりの編集員たちがテーマごとに選んだ茨城らしさが感じられる短歌をご紹介しますということなんですね。でここのところの自由部門クラスっていうところなんですけど、私これ気に入りましたね。ここ寄ってぎな、お茶飲んでけソースっぺ、こんな味ある方言ないべ。で一度都会に出た時方言は恥ずかしいと思い標準語で話しかけてみると、奥さん茨城の人げ、俺と同じ匂いがした、俺福島と言われ、その時から誇りを持っていつでもどこでも茨城弁です。ひたちなか市の60代の人ってことでね、いいですね。はい、そして次はこれですね。住んでいる私が決める魅力度はどこにも負けぬ全国1位で、ね、で解説ですけども、県の魅力とは誰が決めるのか、住んでいる人が決めるもの。茨城は緑豊かな農業、水産業などが全国トップクラス、歴史もありどこにも負けないと思います。水戸市70代、本当そうですね。もう全国最下位っていうのはこれ全然関係ないですよね。私もそう思います。はい、して次は食べるコーナーですね。黄金色小判と見まごう干し芋は郷土が育てた茨城大使。本当ですね、茨城の干し芋最高に美味しいですよね。プロデューサーも大好きって言ってます。私も大好きです。これもちょっとね面白いと思って、高校で給食が消え改めて地元野菜の美味しさを知る。これは高校へ行き給食を食べなくなっていた頃、久しぶりに食べた地元の食材がとても美味しくびっくりしたことを短歌にしました。守谷市の10代の方ですけどね。ああなるほど、高校行くと給食なくなりますもんね。はい、そして遊ぶ。風となり穏やかな道つくばね、ぐんぐん走れリンリンロード、ね、県外の30代の方のね短歌だそうですよ。県外からね自転車に乗ってリンリンロード走るって方がねたくさん来られてますからね。でも短歌にもね応募して来られてるんだから、結構この方はね、いや茨城ファンなんだと思いますよ。はい、そしてね龍鳳、これは龍鳳はね10月号、なかなかね一月遅れぐらいじゃんと手入らなくなってきたんでね、ちょっと一月遅いんですけども、はい、この表紙なんかね懐かしい感じしませんか。私なんか懐かしいって感じなんですけどもね、そう思われる方何人かいらっしゃると思うんですけど、はい、中見てみましょう。はい、これ中ですけども、龍ヶ崎市政施行70周年記念特別企画、さくらちゃんのね70年ってことで、さくらちゃんのこう人生をイラストっていうか表紙でね追っていくシリーズなんですけどもね、第2弾ということです。今後の表紙、ドキドキワクワク学生時代、昭和40年から50年代をイメージしていますってね。高度成長期の頃ですよね。前回の第一弾が確か幼稚園かはねそういう年代だったと思うんで、いきなり女子高校生になって私びっくりしたんですけどもね、この子のねさくらちゃんの本名は龍ヶ崎さくら、昭和29年の3月20日生まれってことで、ね、
龍ヶ崎二高に進学。さくらちゃんがねもう綺麗なね女子高校生にね成長してね、私もね嬉しく思います。で高校生になってね、さくらちゃんはボーイフレンドとパンダを見に上野にお出かけってことで、あーこれボーイフレンドがいるんですね。このボーイフレンド気になりますね。今後どういう運命をたどるんでしょうかね。まさか結婚まで行くかな、どうかな。次を楽しみにしております。で私なんかはさくらちゃん70年ということでね、あこれゴジラと同じ年だと思い込みましたけどもね。はい、そしてねこれは後半号ですね、10月の。はい、中見てみましょう。はい、これ中ですけどね、ここのとこですよ。市内の四季秀部屋で大相撲の世界を体験、市主催稽古見学&ちゃんこ試食イベント初開催。このイベントは市内で頑張る四季秀部屋の魅力を伝え応援するため、広報誌リューフォ7月前半号で掲載した四季秀部屋特集の企画の一つです。定員20人を大きく上回る105人から応募がありました。いいですね、このね広報誌でこうやって取り上げた特集、そしてそれに関連したこういうイベントを持っていった、このあたりうまいな、いいですね。そしてね、その四季秀部屋のね、そのイベントの結果報告をちゃんと載せてるっていうね、これは広報誌のね理想的スタイルです。でこれなんですけども、城西中で育てたホップを収穫しました。城西中学では地域の活性化に貢献し経済の仕組みを学ぶため、昨年度に続きホップのグリーンカーテンを育成しましたってことなの。これ新しい試みなんじゃないでしょうかね。9月4日生徒会と環境委員の生徒がホップを収穫し、地域の醸造業者の方に寄贈する収穫式を行いました。今後ホップを原料としたオリジナルクラフトビールを製造し、11月頃市内で販売予定ですってことで、いやーこの城西中学ではビールを作ってるっていうね、これはちょっと面白い記事ですね。で販売益の一部は中学校に還元され、教材費などに充てられます。まあいいですね、ビールを作ってね、それをね教育に生かすっていうね、これは面白い試みだと私は思います。はい、そして広報見よなんですけどもね、見てくださいこの表紙、なんだかわかります、これなんか不気味ですよね。ミホースマイナス10クエスチョンということでね、でこの、詳細は裏表紙をご覧ください。はい、裏表紙を見てみましょう。はい、これ裏なんですけどもね、ゴジラ表紙のゴジラマイナスワンのね、このデザインのアレンジだったんですね。でなぜそうしたのかっていうと、実は美穂村で撮影がね、そのゴジラの撮影が行われたんですよ。それがどこの場所かっていうと、ここのところにあります。はい、鹿島海軍航空隊跡、大山湖畔公園にあるんですけどもね。そしてこれがね、その撮影に使われたね倉庫ですよ、そのロケ地になった場所ですけどもね。いや茨城県と新作のゴジラっていうのは深く結びついてんだなと思ってね、非常にね感激しました。ということで昨日私ゴジラ見てきたんですけども、出てきましたね画面にね、いやそうかと思ってね、昔の第一作のゴジラは1954年のビキニの水爆実験から誕生したっていう設定だったんですね。で今回の新作ゴジラはそれより前の時代を描いてるんですね、新しい形で。だから主人公が特攻隊の生き残りなんですよ。でその特攻隊の生き残りが今回ゴジラにね特攻隊となって突っ込んでいくっていう、そういう話になってるんでね、昔の出来事を現代としてこう処理するにはとてもねいい設定になってると思います。まあゴジラ映画に関してはね長年研究してますんでね、今後どうなっていくかとかね、もっと詳しい話を聞きたい人は私に声かけていただければ、いつでもお話しいたします。ではまた次回お会いいたしましょう。